敵でしょ。この景色をあなたに見てほしかったんだ。だよ。確かに晴れてる時よりは黒っぽく見えるけど、それはそれで味のある色だと思う。何それ。もうそんなこと言うあなたなんか知らないんだから。てる場所なのに転ぶってなんだか悔しい。ありがとう。よいしょっと。そりゃあね、うちの前に大きい庭があるみたいなものだったし、ようちゃんやかなちゃんも呼んでしょっちゅう砂まみれになってたよ。あなたの住んでるところも海が近くにあるんだよね。浜辺はないの？へえ、東京の海見てみたいな。私アクアのみんなと何回か東京に行ったことあるけど、ゆっくり海を見るような余裕はなかったし。同じものでも違って見えるかもしれないよ。あなたもそうでしょ。あなただって海を見慣れてるのに、内浦の海をきれいって言ってくれたから、私も別の場所の海を見てみたいな。本当？やったー、約束だよ。麦わら帽子、お花や果物がいっぱいついてて可愛いでしょ。この帽子にお花とかつける作業、私がやったんだ。マスカットやブルーベリーがキラキラしてて、とってもトロピカル。作ってる時もあんまり美味しそうな見た目だから、つい食べようとしちゃってびっくりしたリコちゃんに怒られちゃった。このままでも十分満足な出来栄えなんだけど、本音を言うとね、もうちょっとフルーツ持ってもいいかなって思ってるんだ。みかんとかオレンジとか夏みかんとかでモリモリに。重たくてかぶれないか。でもいつか実現してみたいな、みかん帽子。